ターン帰ってきましたね。帰りましたね、パターン。あ、一緒やん、結局。今回はね、はいはい。前もちょっとね、やったあの、タッピングなんですけど。ああ、不評やったやつですね。あんまりにも不評すぎて。またやったろかみたいな。でもね、これ好き嫌い分かれると思いますよ。そうやね、ちょっとね、僕が不評な理由言いましょうか。はい、弾いてる姿かっこ悪い。しかもタオル巻いてね、やってるぐらいなんでね。まあね、ちょっとドリッキーの技なんで。まあ、でもできないよりできた方がまあバリエーションがあっていいと思うんですけど ね。ライブで使ったことない感じなんで、まあそれをね、見てる人が吸収していただいて、ライブで見たら、いいじゃないみたいな。まあね、使えるとこもしかしたらあるかもしれない。あるかもしれないんで。まあちょっと今回はエクササイズ的なのをね、何個か、まあ自分がこう、できるようになったパターンをなんかね、紹介したいと。なんかスロー再生ができるんですよね、YouTube って。そうなんですよね。Google Chrome かなんかをインストールするとね、なんかスロー再生のね、パターンが現れるんですよね。YouTube、まあ、それでちょっとね、見てもらって、まあ、そうね、それもね、やってると。そうですね。まあちょっとエクササイズ見ていただいて、はい。E メジャースケールを右手タッピングだけで弾きます。難しくて本人もあんま弾けません。なんかアルペジオにちょっと細くする感じでタップするみたいな、まだマシですよ。これまだマシです。音楽的な要素ちょっとだけありましたね。まあちょっとやっぱりエクササイズって、はい、やっぱちょっと機械的な部分があるので、あ、タッピングのね、エクササイズ。そうそう、やっぱりなんかちょっと人ひねり加えて、はい、あのまま使うっていうよりかはなんかまあちょこっと出して、はい、ちょこっと使うみたいな。スパイスです。いや本当そうですよ。ええこと言いませんけど、本当に。胡椒かなんか。まあ、胡椒ではないですけど。七味かなんか。七味僕ね七味大好きなんで、ね、知らんかな。どんでもいいですかね。まあそんな感じですね、はい。まあ、今回ちょっと紹介したのはほんまにああいう感じですけど、はい、まあ、それちょっと応用してもらってなんか独自のフレーズにまたなんかやっていただけたら、はいはい、まあいいんじゃないかなとね。まあね、そういう紹介ですよね、今日は、ね、そういう紹介です。もうそんな、ね、そうやってまた批判されても困りますわ。もうこうあのね、いいねがいっぱいつくといいね ね、あの一人5個ぐらいね、いっぱいいろんなパソコンでなんかやってて、おっしゃーみたいな。やらしいな。僕やらしいんですよ。やらしいですね、ほんまいろんな意味でね、はい、今このノアの中で一番やらしいです、はい、そうですよね、まあ次回ねちょっとまあいろいろ考えてね、まあ、違うのを紹介したいなと思うので。いいんじゃないですか。またね、またよろしくお願いします。はい。